あ、ごめん、始めちゃった。ちょっと待って。一人で偉そうにしちゃった。待って、また消えちゃった、後ろ。こんばんは。こんばんは。こんばんは。あ、これか。これこだっけ？ここだ。ここだな。これだ。あ、こだ。こだ。イエイイエイ。私しました。はじめましてとか送っちゃった。こっちで見てるけど送っちゃった。これさ、どうやってさ、コメントさ、どうやってやったの？初期的に。新番組乃木坂スター誕生と連動したスペシャルコンテンツがバーティカルシアターアプリスマッシュでスタートすることを記念した特別配信です。イエーイ。あ、じゃあ自己紹介どうぞ。遠藤さくらです。あ、田村真由です。はい、早くお世話です。竹春香です。画面左上のバナーをクリックするとスマッシュのダウンロードページにジャンプできます。スマッシュは月額550円で乃木坂スター誕生のスペシャルコンテンツはもちろんさまざまな映像が視聴できますのでね、乃木坂スター誕生の映像も一部無料で見られますので皆さんぜひご視聴して始まる前にね見ていただけたらと思います。はい、そのね、あ、1万5千人です。早い。早い。2番になった。2番。違う、2番。嘘、私まだ1万4千。あ、2番とか2番になってる。めっちゃ嬉しいね。ね。ありがとう。ありがとうございます。ありがとうございます。そんな乃木坂スター誕生なんですけれども、本日5月10日、月曜深夜1時29分から4期生の番組として日本テレビで放送スタートになります。イエーイ。じゃじゃん。じゃじゃん。見える？あ、かっこいいちゃっていいよ。かっこいいちゃっていいよ。はい。この番組はスター誕生ということでですね、4期生が昭和の人気アイドルの皆さんになりきって、昭和歌謡を熱唱するバラエティー音楽番組になります。はい。 MC はワークナドのぺこぱさんです。イエーイ。どっちやろ。どっちやろ。ちょっとみんな怒れるから。みんな怒っちゃった。悪くないだろ。悪くないだろ。悪くないだろ。今日もこそすごい好き。それでもね、初回のメンバーがね、このメンバーなんだよね。そうです。ね、そうなんですよ、ね、じゃあちょっと一人ずつ紹介しちゃう。しちゃおうか。じゃあまずは遠藤さくら。さくらさんは私は松田聖子さんの渚のバルコニーを歌わせていただきます。イエーイ。もう早く見てほしい。ね、本当にめちゃくちゃ可愛かったんですよ。いや真っ白が似合うわね、あなた。真っ白すっごい可愛かったの。本当にめっちゃ可愛かった。めちゃくちゃ可愛かった。似合ってたし、歌も良かったよね。良かった。なんかさくの優しい歌声っていうかさ、なんでちょっとウィスパーっぽい感じの歌声がすごく私の子らしくてすごく良かった。でもね、やっぱさ、一人で歌うこと自体がさ、あまりないじゃん。確かに。だから緊張がすごかった。もう全然思ったように歌えなかったし、わかる。ちょっとな、今日放送されるの不安なんですけど。それはわかる。ちょっとわかる。でもさ、すごいカメラマンさんとかさ、めっちゃ前にさ、いっぱいいるから。そう、できるよね。おじさんもいっぱい奥で見てるしね。それで余計ね。後ろにメンバーもいると余計ね。そうなんだよね。でも
ね、こんな名曲を歌わせていただけるのはすごくありがたいので、うん、ちょっと頑張って歌ったのでぜひ見てください。はい、絶対見る。はい、絶対見る。見る見る見る。録画しちゃう。録画しちゃう。じゃあ続いてはね、お二人あ、私たちってことです。私たちはせーの、 UFO。 うぅー、ベリーさんの UFO をやらせていただきました。映ってる、映ってるよ。はい、そう、やったね、やったね。私たちはそれで、うん、それでね、アクリル板が、あ、だからね、ちょっとね、なんか、なんだろうな、どこ難しかった。でも、でも私はえ、サビじゃない。あ、サビのハモリが、あ、一番気持ちいいとこでハモんなきゃいけない。そう、なんかリハっていうか歌の練習の時は、うん、うまくいったりいかなかったり、うん、なんか、あ、今のめっちゃうまくこう二人揃ったってなった時と、うん、どっちかが辛い。まあ、主に私なんで辛いのは違う、私がさ、上歌ったら上歌ってきてさ、下歌ったら下歌ってくるの。何、自分が辛いけど私のこと好きなかけちゃった。どうしても釣られちゃって、うん、でも、うん、本番では釣られないように必死に頑張ったので、私も釣られないように必死に頑張った。お互いの方が一回さ、私がさ、上歌ったり行くさ、下歌えなくなっちゃう。そうそうそう、何回もやった。2人してなんか釣られ合ってました、うん、あとね、私の苦手なの、飽きたところよ、あの、最後の、あの、あんのところのやつが、どうしても大阪のおばちゃんみたいな、おーって待って、それ面白い。それぐらい練習しても、なんか、もっと、こう、息を抜くような音って、なんか色っぽく、はーって抜いてってなるのに、私何回やっても、おーやっちゃうかな。何回も練習してるの、できたか、ちょっとなんか、ああなってるかもしれないから、ちょっとそこは皆さん確認していただいて、大人っぽくセクシーにこう頑張ったので、そう、皆さんも楽しみにしていてください。ありがとう、ありがとう、さくちゃん、ありがとう、思ってくれて、ちょっと申し訳なかったそしてそしてあー面白いんだ。最後にさっきのファルカのみんな、ファルカの美声が聞きたいか。聞きたーい。乃木坂のメンバーともあんまりやったことない、2人きりっていうの、うん、だからめちゃめちゃ緊張したし、うん、ね、なんか本当になんかもう一発終わりみたいな空気がすごかったから、うん、めっちゃプレッシャーだった、うん、だってなかなかこう乃木坂のメンバー以外の人と歌うっていうのがないからね、うん、ね、でも私は後ろで聴いてるのすっごい楽しかった。本当、うん、なんかね、カッキーが今までにない表情してたね。カッキーすごいね。私たち後ろ あのカメラマンさん側の裏の方でこう画面で見させてもらったんだけど、うんうん、もう本当に人妻のような顔をしてカッキーだから、本当に、うん、もうすごいね、あのね、すごい、あの、女性の顔してた。おすごい、なんか素敵だった。いつものカッキーよりも大人っぽく、うん、見えて、そうか、カッキーすごく素敵だった、うん、やった、大人の曲出てた、すごい、本当に、うん、でもそうやって歌ってって言われて、うん、やっぱり大人な曲だから、そうだね、どうすればいいんだろうと思ってちょっと頑張ったけど、うん、そう見えてたんだったら、うん、よかった、うん、よかった、嬉しい、大人っぽかった、うん、本当、うん、いやでもね、やっぱ歌もそうだけど衣装がね、いいと思うんですよ、わかる、可愛いの、みんなの、なんかね、さくちゃんは真っ白な、うん、膝丈のね、するすごいアイドルっぽいふわっとしたスカート着てて、そうそう、2人はもう、結構さ、なんていうの、 UFO の金銀、うん、だけど、なんかそれでもアイドルっぽい、うん、そうだね、今のアイドルっぽい、今のアイドルの、ね、な感じの、ね、結構ね、短いけど、そうそうそう、私たちは割とそうそうそう、乃木坂要素も見えつつみたいな感じの衣装だったね、うんうん、でね、カッキーはもうセラの大好きなカッキーの鎖骨が見えるスタイルめっちゃいいと思って、カッキー絶対見えるじゃ、すれ違った時にさ、めっちゃなんか戻ってきて、うん、鎖骨出してるやんみたいななんかやっぱりちょくちょく大阪も戻ってきてるやん、あんた鎖骨出してるとか言っちゃうよな、そうそうそう、あ、おばちゃん
ターに出会ったって思ったけど、そうそうそう、ちょっと出ちゃう、みんな可愛いからついつい出ちゃうんで、可愛いそうなんです。だからすごいメンバーもね、メンバー同士でも見てて楽しいんだよね、うん、そう、わかる。あとなんだってみんな可愛いじゃん、こう、うん、歌ってる姿をさ、こう見るのさすごく好きだから、私メンバーの、うん、それをこうやって番組で見れるっていうのは、うん、もう最高、うん、私としたら、うん、可愛いみんなをずっと見てられる。しかもさ、ちょっとまだその内容は言えないんですけど、うん、もうね、あの2もさ撮ったじゃん、2回分撮ったじゃん、うん、だから2本目の収録のやつもめっちゃ好きなの。分かる、分かる、分かる、本当可愛かったね。まだ言えないんですけど、ごめんなさい、ごめんなさい、ごめんなさいですけど、でも本当にもう全部見てほしいです、うん、でね、かわいい。ちょうど今もね、また次の収録に向けて練習中なので、あの、ね、多分ダンサーね、まあまあとりあえずちょっと初回を見ていただいて、そうですね、見ていただいて、はい、新しい MC はぺこぱさんでしたけど、いかがでした？皆さん優しかった、優しかった、うん、ね、なんか傷つけないお笑いみたいなのを言ってらっしゃるじゃないですか。それが本当にそうだなってなんかあるたびにね、そう、悪くないだろうって、そう、そうそうそう横で何かあるたびに悪くないだろうって言ってたっていうのがなんか優しい、優しい、素敵戻してくれる、ね、そうなんだよね時戻してくれすぐ時戻してくれる、ね、優しい、本当に、ね、ちょっと新しい番組をどんどんね、みんな頑張っていきたいと思いますけど、めいちゃん可愛いって、え、誰？私？うん、え、さっきそれ読んでくれたの、うん、というアプリで番組放送終了直後の26時からスタートします。そんなのまであるんですか？そんなのまであるんですよ。なんと。
段から見える景色だったりとか、なんかステージ裏とか、なんかスタンバイ中のメンバーのスタンバイしてるドキドキしてる姿とかが見られる配信になっておるんですけれども、ちなみに私も撮りました、この間。あら、お、私はですね、はい、私がアテンドします美術セットツアーを撮りました。うん、楽しそう。ちょっとね、新しいセットがあったので、そこをね、私が案内するっていう形で皆さんにセットを見せるっていうツアーもやったりとかね。あとはね、あ、そうね、私たちの、その、なんていうの、待機してる姿というか、そう、舞台裏、舞台裏を撮りまして、まあ、なんだろう、本当になんだろう、ほぼ素の状態で、あ、私たちの、いや、分かってる、あの、これ流れるっていうのも知ってたんだけど、なんか2人きりだから、本当に2人きりでみんながこう収録してる中で撮ってたから、本当に学園の私たちみたいなものでも本当に見られてる感覚なく撮っちゃうから、そう、本当に素の私たちがちょっと恥ずかしい今ね、あの、ちょうど手元にあって、さっきちょっとちらっと見たけど、本当に何やってんだろう、私たちね、サクもあるんだよね。ね、サクもあった。でもさ、ファンの皆さんはさ、そういうなんだろう、楽屋みたいな雰囲気がさ、きっと見たいだろうからさ、いいと思うし、あとなんか一つはちょっとここで見せていいみたいなので、これだね。これは無料配信されてる。ルナちゃん、林ルナちゃんの撮影によるひな壇に座る沼の様子の動画みたいですね。こちらは無料配信されるみたいで、そうだね。多分こんな感じのだね。誰でも見られるようになっている感じですね、これは。で、ちょっと動画を流しつつ、そもそもスマッシュとはっていう説明をちょっとさせていただくんですけど、はい、あの、短めの縦型動画でこう動画を見るスマホアプリなんですけど、音楽、ドラマ、アニメ、バラエティなどいろんなジャンルを配信しています。そして月額550円で見放題、アカウント登録するだけで見られる無料コンテンツもあるようです。ちなみにこの動画もね、無料で見られるそうです。そうです。そして2本の指でつまむような動作をすると、最大15秒までお気に入りのシーンをスマッシュアプリ内に保存できるピックという機能があるみたいです。Twitter など SNS でも投稿できるので、これは本当にスマッシュならではの機能みたいなので、ぜひ皆さんもね、いろんなお気に入りの動画があったらそこをピックしてやってみてください。そしてヤミーや領収書ください乃木坂でなど、乃木坂コンテンツが乃木坂スター誕生以外にも多く配信されてるので、こちらもよかったら見ていただけたら嬉しいです。嬉しいです、お願いします。ね、どんな動画見たいですか皆さん。確かにね、それ聞きたいね。まあ、そういうあのセットの裏の配信もそうですし、あのひな壇からのメンバーとか撮りましたけど、他になんか、例えばだけど、なんだろう、入ってくるメンバーがどういう風にスタジオに入ってくるかとか、なんか分かんないけど、例えばだけど、なんかそういういろんなみんな見たい、メンバーのこういうところが見たいってなったら、ぜひぜひ、もしかしたらね、そういうのが反映されて見れるかもしれないんですけど、あっ、4万人、あら、ありがとうございます。ありがとうございます。すごい。ありがとうございます。なんか4万人の方に見られてるちょっと喋んないと。振り入れ確かにね。あ、確かに。振り入れ確かに。ね、まあでも振り入れとか映しちゃったらね、振り範囲の遅んでバレちゃう。振り終わりのバレちゃう。でもあれとって私あの素はもう撮ってあるじゃん、いっぱい。だから逆に。そのアイドルになりきってる姿を撮りたい。ああ確かに。なんか作ってる姿を撮りたい。確かに。クラさんで絶対可愛いね。ね、面白そう。確かに。そういうのもいいね。さっき NG シーンって見えた。ああ確かにね。確かに。そういうアイデアを入れる自信ね。ね。たくさんだよ。今もどのね。モノマネ何回もやってるよ。ね、いろんなとこでやってるよ。何でもショールームでやったよ。ねえ。こんなに高いでしょ。そうだ、ね、息をするようにモノマネするから。呼吸と一緒。パッと立てるも一緒。ね、やだ。楽屋で踊るレイちゃんって書いてある。いや、それはね、多分簡単に撮れます。うん、そうね。誰でも撮れちゃう。もうちょっとしたらなんかナードとか見れそうだけどね。ね、
に縄跳び、うん、縄跳び一時期してたよね。あ、してたね。楽屋で縄跳びしてた。もう危ないよね、もうすごいねえ、リハしてるところ、リハが多いね。お弁当食べてるところ、うーん、あー、楽屋で食べちゃうじゃん今野さんの生活でも見せられないとこだらけだと思う、ね、あの解禁されてないことしかないから、涙出てきちゃった。そんなに気になるんだなんでよ、しなきゃダメ、いけいけ、うん、え、ちょっと
をたくさん見て、その、まあ、自分がやらせていただくアイドルさんに少しも近づけるようなものにできたらいいなって思いながらやってます、うんうんうん、そうですね、そうね、頑張ります。 UFO も頑張って、ね、なんかあまり笑わないじゃないけど、うん、笑いすぎ、笑わな、あ、笑顔に言いすぎない、うん、ちょっと大人っぽい、大人っぽい表情でやったりとか、うんね、そうそうね、UFO の言い方とかね、ね、いろいろ研究したからねとかね、そう、頑張ったから、うん、そういうところをこれからも続けていきたいな、そういう感じかな、ね、うん、やっぱり本当にあの私もそうだけど、こんな番組始まるってなった時にお父さんとかお母さんの話したら、これ歌うのとか、すごい、うん、なんだろう、だから私たちの、あの、なんだろう、若い世代ももちろんそうですけど、そういうお父さんお母さんとか、そうちょっと上の年代の方にも、また乃木坂知らない方でもきっとなんか懐かしいなって思いをこう感じながら楽しんでいただける番組になるんじゃないかなと思うので、それね、老若男女老若男女とたくさんの方に見ていただけたらなっていうふうに私は思ってます。うん、うん、ね、さくちゃんは、え？私は待ってくれよ。いや、私はでもそうだな、でも とにかく皆さんに楽しんでもらえたらそれが一番かなって思ってるので、うん、こうみんなでね、また素敵な番組届けられるように16人で頑張りたいと思いますし、うん、あとはとにかくね、4期生みんな歌声が本当にいいの、うん、だからちょっとそこも注目かなって思います。うん、うん、そして最後に、あ、大鳥大鳥って言われたもんなよっ、よっ、大鳥めっちゃ持ち上げられてるでも本当にね、なんか4期生でまたこうして番組をさせていただくことは本当にありがたいですし、うん、ここで学んだことをね、乃木坂に持って帰れたらなと思うので、うん、確かにもっともっとね、歌唱力もそうですけど、うん、昔のそのアイドルさんのパフォーマンスとかも見て研究して、うん、自分たちの力にしていけたらいいなって思うので、うん、番組の中でも私たちも多分そういう面で成長できるかなと思うので、うん、その様子をね、皆さんにぜひ見届けていただけたらなと思うので、うんうんうん、はい、ぜひ聞いて見て聞いて楽しんでいただけたらなって思います。はい、よろしくお願いします。すごっなのでね、それでね、スマッシュさんの方もね、うん、この左上のバナーをクリックするとダウンロードページにジャンプできますのでね、うん、ぜひ見ていただけたらと思います。はい、はい、無料で今もなんか、あ、最初はね、作者が 見せてくれた動画も見れるので、見れるので、皆さんぜひチェックしてみてください。はい、はい、はい、あと、あと1分、ちょうど1分、ちょうど1分で、あと1分で終わっちゃう、早いよ、私たちすごくない？スクショタイムだって、スクショタイム、スクショタイム、何にする？何のポーズ？あ、もう時間ないよ、え、時間なくなかったね、何がいい？何のポーズ？何がいいですか？シュペでーって来た、シュペさん好きだね、カモミールティー、ああそうだよ、マイタンセンターなんだから、そうだよ、イエイ、これちょっと、ちょっと教えとこ、あ、猫じたらみもみおひげルーティー、お茶飲んでます、お茶飲んでますって感じで覚えてね、みんな簡単だからぜひ覚えてね、ね、うん、また踊りましょうねということで、本日のお相手は柿原佳と大川シェルと田村真由と遠藤さくらでした。バイバーイ、あとちょっと